日本代表浅野拓磨さん、全員が手のひら返すくらいのプレーをしていた。ボーフム内でも浅野いなかったらどうなってたねレベルやからな。クラブでもようやっとるし、代表選ばれて批判されるのはさすがにおかしいと思うけどな。浅野は調子の波が大きかったんだけど、最近は安定してきたな。浅野はセルビアにいた時はすごかったわ。でもドイツにステップアップしてから、全くと言っていいほど結果が出なかった。それだけドイツとのレベル差があるわけだが、徐々に適応してきていて今季はそれなりに結果を残しそうな空気はある。その流れのまま代表に合流しているだけに期待していいと思う。去年も点は入らなかったけど、浅野いなかったら悪い意味で別チームになるだろうなって感じで聞きまくってたから、浅野を売るみたいな話全然出ない。よく考えたらワールドカップの時は怪我明けだったしな。コンディション戻した浅野ってすごいんだな。